ですね、多分2日前、3日前くらいに動画で共有したと思いますけど、ワクチン接種後の、体調不良が続きますと、いうことでですね、その記事に対してですね、リプライがですよ、記事に対してですからね、僕のフォロワーさんが、実際に今日は国会で使った記念が入っているということをお伝えしたいと思います。こちらに見ます。イスラエル人なんで結構信憑性高い内容かなと。で、次に世界的な反グローバリズムの動きが起きていくオーラで流してもらう。洗濯機みたいな人ですね。僕はで、やっぱ特に朝起きてすぐウォーキングして、ウォーキングするときにイヤホンで、カズさんの X をね、一日の始まりとしてね、すごいパワーを。なんかそうやって使ってくださってる方、例えば通勤の電車の中で聞いてますよ。僕は今日国会議員から憲法の要請によってできてるんですよ。局員のエドワード・スノーデンさん。こちらの X に載せられた動画がね、すごい波紋を呼んだんですけど、このスノーデンさんに関して、対してね、日本のマスコミに対してあなたはどう思いますかという、そういうインタビューなんですよ。すごい衝撃的なね、答えでしたね。そう。権力に萎縮して忖度報道を続けてたら、それは報道とは言わない。そう。だからそれも手放しちゃってもいいぞみたいな法律でしょ。いや、だからもう本当にね、国を売るっていうのこのですね。まあこれなんかどんどん悪い方に考えてしまうと、バイアスがかかってくるっていうね。だからね、今日テロップを私は、あんまり実感としてはよくわからないけど、例えば50歳までに一度も結婚したことがない人の割合を示す統計指標である生涯未婚率を見てみると、1950年と比べて、男性の生涯未婚率は 20% 上昇したと言われているんだ。かなり増えているわね。でも、なんで50歳？責任があるわけじゃないから、気ままでいいんだけど、その分、モチベーションをキープするのが難しかったり、
自分のためだけに生きていく日々に、虚しさを感じてしまったりする可能性もあるんだろうな。ある程度の年齢になってくると、いろいろな辛いことを一緒に乗り越えた家族に囲まれてワイワイ暮らしている同い年の人とか見たら、切ない気持ちになっちゃったりするかもしれないわね。そう考えると、独身の幸福度が本当に高いのかどうか。
した WCH 超党派議員連盟で共同代表を務めています自民党の村口和弘と申します。放蕩ができない、歩くことができない、学校に行くことも職場に行くこともできない、私たちは救えた命を今それを分かっていながら止めないこの政府を倒そうじゃありませんか。皆さんの